エブラに来て最初の朝を迎えました。いや寒いですね、朝晩は。ちょっと南に下ってきたわけですけど、グアナファトとかから、朝の気温が一桁ですからね、7度とか8度とか、日中はそれでも22度とか行くんですよ。寒暖差が結構大きいんで、本当ね、体調管理、服装気をつけないといけませんね。はい、もう、このプエブラからチョルーラという場所に今日は観光に行きたいと思います。また歴史的にも結構大きい事件があったスポットでもあり、また教会が非常に多いということで、それもまた理由があるんですけれども、あとでそこら辺もお話ししたいなと思いますが、その教会がまた普通の教会じゃないと。ここプエブラはタラベラ焼きという陶芸が有名なんですけども、タイルとか、それを100年かけて職人が貼って作ったという教会がありますので、そこも行きたいなと思ってます。最近あったかいねところばかり行ってたんで、久しぶりに秋を感じております。チョールラに到着しました。ローカルバスなので、タクシーとは違って自分が行きたい目的地とちょっとずれた場所に、行ってしまったりとか、泊まったりとかするので、そこら辺は Google マップで、確認しながら、一番ベストなところで降りるという感じで、ローカルバスね、うまく使えればいいなと思います。安いので。はい、でチョールラなんですけれども、チョールラね、とにかく教会が多いことで有名です。もうこの歴史地区だけでも37の教会があります。これは昔スペインのコルテスがここを侵略というか征服した時に、宗教的な信仰を改修させてしまう、そういう取り組みの中で、たくさん建てられたというのもあるそうですが、コルテスがこのチョールラの町、プエブラチョールラの町を見て、スペイン以外でこんなにも美しい都市があったのかと、かなりこう感嘆したということなんですが、そのくせですね、結構ボコボコに当時の信仰の核心だったピラミッドというか、それをもう土に埋めてしまって、その上に教会を建てると、結構暴力的な、印象がありますけどね。当時このチョールラの指導者たちはコルテスたちを歓迎したらしいんですけども、コルテスはもう容赦なく結構虐殺していったと。3000人ぐらい犠牲になったという話もあるそうですけれども、かなりですね、コルテスに、スペインによって、痛めつけられた、そういう町でもあります。ただもともとこのチョールラという場所はそのピラミッドがあったことからも分かる通り、ティオティワカンと同盟を結ぶほどの大きい、宗教都市だったみたいで、かなり栄えていたそうですね。ここもで土着のそういった信仰もあったりとかした中で、コルテスによって力ずくで改修させられていったという歴史がある、そういう町です。これから土で埋められてしまったそのピラミッド、
とともにその上に建てられている教会を見ていきたいと思います。それでは、歴史を起こったままに残すという意味では、世界最大のピラミッドの上にこの教会ありということで、埋められたピラミッド、ここですよね。掘ってみてほしいな。掘り起こしてまた発見されるものとかね。いやー、ちょっと面白そうですけどね。敷地面積世界最大のピラミッドがお目見えしたときは、これはもう世界が驚くでしょうね。いや、まだまだこう地中に埋まっている、まあそういう遺跡がたくさんあるんでしょう。メキシコシティにもそういう古代遺跡が地下にありますし、ここもね、この丘に世界最大のピラミッドが眠っているということで、チョールラ、いや本当にすごいとこですね。本当にマイナーなスポットなんで、情報もそんなに多くはなかったですけど、まあプエブラに来る機会があるならば、まあ必ず来るべき街、チョールラっていう感じですね。